皆様こんにちは、海と船ルイです。さて今回も準備編ですね。前回まではオートパイロット、ウィンドベーンと自動操舵の取り付けを行いました。今回はですね、メインセールの交換をしようと思います。この前ですね、メインセールを下ろしている時にリーチを引っ張ったら破れてしまいまして、その前にもね、一度同じように破れてたんで、そろそろ寿命かなと思ってます。幸い以前ですね、手に入れた別のメインセールがあるので、それに交換しようということになりますね。まずセールの寿命の判断ですけれども、正直新しいセールというものを使ったことがないんで、性能的に寿命を迎えているセールしか僕は知らないんですけど、リーチ側は擦れて一番先に傷みそうなので、全体で見るとまだ使えるのかなとも思うんですけど、使用限界っていうのがどこかっていう判断は、手で思いっきりですね、引っ張ってみてもちぎれないっていうのが最低ラインかな。ただそれの判断だとどっかで搬送中に破れる可能性っていうのはあると思うんですけど、もう一つの基準は、セールの張りですね。新品のセールっていうのはパリパリとかゴワゴワっていう感じの張りがあります。新しいうちっていうのは張りがあって、で伸縮性もあるんで風をよく掴むんですね。これが古くなるともう伸びきっちゃって、普通の布みたいに柔らかくなって、本来のセールの性能が失われてしまうわけです。今回ですね、交換して新たに使っていくメインセールなんですけれども、これももう結構前にですね、大阪にいた時に手に入れた別の船の中古のものなんですけど、少しですね、フットが短いぐらいで、かなりラッキーなことにサイズがだいたい同じなんですよね。ただですね、バテンの形状が違います。バテンというのは、メインセールの骨ですね。これがあると飛行機の翼のようにセールの形状を保つことができるんで、向かい風に切り上がる性能が良くなったり、軽風の時にセールの形状を保ったりとか、そういう意味があると思います。これまでのセールはですね、ショートバテンで、長さが1メートルぐらいだったんですけど、今度のはフルバテンなので、下の方長いやつは5メートルぐらいになりますかね。フルバテンメインセールっていうのをこれまで使ったことないんで、どのように違うか詳しくは分かんないんですけど、一度上げてしまえば性能は良さそうなんですけど、長くなる分重くなるし、特にですね、マスト側にの端っこの方にストレスがかかってくるようなので、そこにストレスが集中してしまう分、セールが上げづらいとか、その部分壊れやすくなるとか、そういう問題が出てくるようですね。今回使用するバテン自体は長いものを、またこれも運よく手に入れることができたんで、作業としてはこれを合わせてカットしてセールを上げるっていうだけなんですけど、まだね、このセール一回も上げてみたことがないんで、これ合わないじゃんとか、どういうトラブルがあるかっていうのがまだ未知数な部分があります。よし、じゃあとりあえずメインセールこれをね、下ろしましょう。そもそもですね、メインセールの役割というとこなんですけど、やはりその名の通りメインのセールとしての意味が大きいと思ってます。自分は本来風の強さに合わせて、取り替えてサイズを調整するわけなんですけど、メインセールは、セール自体を交換することは、基本的にないですよね。でセールの展開する順序も、基本はメインセールを上げてから自分を上げる、下ろすときは自分を下ろしてからメインを下ろすですよね。メインセールの役割の一つに、マストを守る重要性があると個人的には思います。自分はですね、ワイヤーに展開するんで、ワイヤーの両端に力がかかってきますよね。メインセールは、トラックでスルスル上げていくから、マスト全体に力が分散されるので、メインセール自体もそうだし、自分の負担というのも軽減させるクッションの役割があるように想像します。メインセールを上げないで自分だけを上げると、
まあ、最悪の場合マストが真ん中あたりでポキンって折れてしまう、まあ、そういうような負担がマストにかかってくるんじゃないのかなって思うんですね。また帆走の性能としてもやはり向かい寄りの風向きに対して有用だと思います。バテンやブームによってセールの形状を良い形に保つことができますからね。まあ、飛行機で言ったらメインセールが主翼で、まあ、自分が尾翼みたいなイメージですね。まあ、上りの時なんかのイメージですけどね。まあ、実際のところはですね、今は自分も風に合わせて交換するわけじゃなくて、くるくるとファーラーで巻きとサイズを調整するので、まあ、自分も搬送中に下ろすことはほとんどないですけどね。それどころかもうメインセールが上げるのがめんどくさいから、くるくる出し入れ簡単なジブだけで走ったりするわけですよね。まあ、そんなレイジーセーラーは大海原でないとなかなかメインセールの本来の姿は見れないかもしれないですね。見た目はね、なんかこの防水塗料っていうんですかね、止水塗料なのかな、わかんない、なんかあれを塗ってて、まあ、そこがね古くなって見た目はちょっと古っぽくなってるんですけど、質感はすごいパリパリが正しいのかわかんないけど、多分セールって古くなったらすごい柔らかく普通の布っぽくなるじゃないですか。でもこのダクロンって多分もっと張りが新品はあるはずですよね。結構そういう張りがあるんで、やっぱまあ状態いいんじゃないかなと。見た目はね古そうだけど結構状態いいよと思います。滑り良くするためにシリコンスプレーやってます。気をつけないといけないのは足元とかにつくとめっちゃ滑るんで、滑っちゃいけないところにはつかないようにしないといけない。でもセールのねこのトラックとかやるとめっちゃセール上げるの楽になりますからね。いや本当にいい感じ、張りがあっていいセールです。さてこっちの長さが、まあやっぱ多分このぐらいまであったと思うんですよね、元のは。やっぱちょっと短いですね、こんぐらいね。まあでもどうだろう、ウェザーヘルムが収まっていい感じになるかもしれないですね。自分もねちょっとこうしたカットしてるんで、その辺とのバランスの兼ね合いがいいかもしれない。ちょっと風が乱れててあれなんですけど、まあ、こっちトラック入れないといけないんでセール上げてみましょうか。いやー本当に状態いいですよね。すごい張り腰があるし、こう見ると虹が、ツヤがありますよね。なので本当に使ってなかったんだろうなって思います。いやー本当こんないい状態のものがね手に入れることができて運が良かったですね。これね大阪にいた時に兵庫の方で買ったんですけど、原チャリバイクで取り入って前に乗せたらもうほんとハンドルの切れ角がレーサーレプリカもびっくりなぐらいの切れ角で乗せて帰ったんですけど、まあただセールは手に入れたけどバテンがなかったんで、でフルバテンメインセールだからバテンがかなり長いんですよね。だからそういったものを手に入れないといけないということで、
まあひとまず使えないなっていうことでずっと船に眠ってたんですけど、まあでもね、一回ちょっと合うかどうか本当上げてみなきゃなとはずっと思ってたんですよね。でその後また別でですね、長いバテンも手に入れたので、まあいよいよこれ上げてみないといけないなって思いつつ、それからまたしばらくそのまま置いといたわけですね。でまあやっと今回上げて、まあでもすんなりね、このトラックセール、あのマストのこのレールのところのコマとかいろいろまあタイプがあったりするんで、まあ、合わせてみないとなと思ってたんですけど、まあ実際特に問題なくですね、上げることができそうでほっと一安心ですね。まあまずはですね、このマストのトラックにコマを入れていきたいですし、まあ一応こう長さもね、もしかしたら足りないとか、まあ長すぎたらもう最悪ですよね、ピンと張れなくなっちゃうんで、まあそれを一度上げてみて確かめてみようと。でその後問題なければ、バテンをですねサイズ合わせてカットして入れていこうと思います。してないね、ただ色が劣化はしない。このなんか塗ったとこのね、まあ、確かに劣化かもしれない、ね、布自体は全然張りがある。そうだね、布の状態はいい、うん、風が入っちゃった、上がらない、風が入っちゃった、うん、でバテンが 1,2,3,4,5 個入るね。バテンをカットしなきゃ。上もう当たってる、もしかして大きいんじゃないサイズが。ちょっと待ってね、当たってると思う。もうちょい上がるのかな、ぴったりだよね。まだ上がるな。買ったね。結構なんか大きな、でもまあバテンを入れたら、まあでもこういうものだよね、うん、もうこれ以上は。まあでも第一難関突破、とりあえず収まったね。よかったよかった、うん、ここがだからちょっとこんだけここが短いんだと、ちょっとちっちゃいぐらい。いやーでもこんな全然違う船じゃないや全然違うヨットのセールがちょうどあってよかったよ。フィート数は同じだったの。42か、カッター42、カッターリグなのか。これはぴったりだよな、朝は本当ぴったりだったね、うん、よかったぜ。よし、じゃあ次はバテン入れましょうな。このほら、これフルバテンだからさ、今度ははいはい、端から端まで入るわけ、ね、そんなのがあるんだね。でもこっちの方が多分性能いいんじゃないかね、うん、骨がしっかりね、うん、入った方が。なんかヨットって本当に自分たちが使ったこともあるものしかわかんない。いや、モデルとか、うん、形とかがね、本当にいろいろなんだなって、うんうん、そうなんだ。でバテンがポピュラーなんだね、より。いや、まあ、ポピュラーってわけじゃない、まあ、でもどっちもどっちじゃないのかな。フルバテンも同じように主流なんだだと思うな、わかんねえ。よく知らねえ。よく知らねえけど、最近は
ただ最近はあんま流行ってないのかもね、フルバテン。あー、大変そうだもんね、だって入れ替えとか。しまえはしないよね、うん、ずっとつけっぱなしだったらまあいいけど、うん、1,2,3,4,5 でしょ。で、バテンもさ、なんか形状が様々なんだよね。だからちょっとこっち来て、こうなんか台形みたいな断面のやつと、うん、これがでも3つあるかな。あとこれね、ちょっとファイバーがまに刺さるから危ないんだよね。ファイバーむき出しだから。とこの平たいタイプと、うん、あと丸タイプもあるんだけど、うん、丸タイプなんかあるんだね。どこにどれ入れたらいいのかがわかんない。それはセットでついてたってこと？全然別で。あ、別なんだ、うん。で、まあこの台形のやつが3つあるから、台形のやつでも全部カットしたら全部台形とかでもいけちゃうかもね。それで揃えた方がいいのかな。めちゃめちゃ硬いじゃん。これ固めるの大変じゃない出ている。短い。あ、大丈夫。よし、1本目入りました。グッド。というわけで無事フルバテンメインセール上がりましたね、まあ、特に問題も見当たらずセールの状態も良さそうで想像以上に良い結果だったと思います。まああとは実際使ってみて、まあ、特に上げるときですね、不具合がないか今後確認していきたいと思います。さて次回はフォアステイの交換とファーラードラムの交換を行いたいと思います。ファーラードラムは去年かな、その前だったか自作したんですけど、もともと内部のベアリングが交換品がなくて状態があんま良くなかったんだけど、そのまま使っていたんですね。なんでちょっと時々やっぱ動きが渋くてですね、まあ、その後別の中古ドラムを入手したので、まあ、こちらを整備して使った方が まだいいかなと判断しました。もうそこ畳めないよね。まあ、ただですね、これねメーカーが違いますので、まあ、筒の部分フォイルと言いますけど、まあ、これはそのまま使います、まあ、これはフードというアメリカのメーカーで、で交換しようと思っているドラムはプロファールというフランスのメーカーなんですね、まあ、なんでフードとプロファールを合体させます、まあ、このあたりが見どころになってくるかなと思います。フォアステイの方は新しいワイヤーにはタンパックルをつけません。
通常はですね、ワイヤーの長さを調整可能にするタンパックルがつくと思うんですけど、まあ、今回はそれをなしでいきますので、まあ、一度カットしたらもう後戻りができない一発勝負の作業ですね。あとワイヤー切断後の端部のターミナルですね、これはイギリスのノーズマン製スウェッジレスタイプを、まあ、eBay で入手したのでこれを使用しようと思います。この船も船齢30年を過ぎてまして、マストを支えるステンレスワイヤーも寿命だと思います。このワイヤーが切れたらマストが折れますからね、その前に交換する必要がありますね。ファーラーにしても回転の不具合というのは強風時に特に大きな問題になるので、どちらもやはり航海計画準備編の重要な作業となります。ファーラーも古いものなんで部品の替えがないですし、どちらもですね、失敗ができない作業ということになってきますね。さあ果たして無事に作業を終えることができるのか。どうぞ次回もお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。